こんにちは。あ、お疲れ様です。はい。ウト今ケイ日はありがとチャンネル。う。わー、パチパチ。今日も議会ですか？今日も控室におります。ナイス。ここだけの話、議員って思ってたよりも忙しいなって感じですか？前から忙しいとは思ってたっていう感じなのか？そうですね。私、それぞれだと思います。団体さんがついてる議員さんは、やっぱり、団体さんとの日頃の何かこう、話し合い、会議とか、いろいろ、今日はあっちの支部に行って、今日はあっちの支部に行って、みたいのがあるので、すごく忙しいと思うんですけれども、あるいはこう、支援者周りを、すごくするとか。もうほん、あの、自分次第というか、その議員さんの、出自のところがかなり関係してるんだなというふうに思っていて、正直、この間もちょっとお話ししましたけれども、私、そもそも夜の飲み会にお声掛けいただくことほぼないですし。で、多分行こうと思えば、何かほら、町内会ですとか、あるいは PTA ですとか、そういった任意の活動にいっぱいお手伝いをして参加するっていうので、どんどん忙しくなるっていうのはあると思うんですけど、全くしないって決めたら、それはそれで、次の選挙にさえ受かれば、何にもしなくてもいいと思う。逆に4年後も出ない1期だけって決めてたら、何にもしなくてもいい気もする。ずーっと寝てても4年間お給料がもらえる。ここだけの話ですけど、私、前回の県議選インタビューしてたじゃないですか。で、限られてはきますけど、勇退を決めてた議員さんの中で、突撃インタビューしたら、パソコンにこうポーカーが出てて、カードゲームしてる人とかね、いましたよ。それがね、でもね、あの人は頑張ってるっていう人気の議員だったから、びっくりだったんですよ。あらと。まあ、ね、休憩時間中に息抜きも必要でしょうから、ゲームをするのは全然構わないとは思うんですけど。まあ、私はゲームしないから、ゲームしてるイああ。コール、なんかそういうバイアスがかかるんですよね。えっと。そあ、んななるに？ほど、なるほど。仕事場でゲームみたいな。ああ、休み職時場と間かに事はいいとはね。務所に行かれてたんですか？いや、控室ですよ。議あ、会、控室のパソコンで。室でわざわざゲームするんだったら、控室出てくるのは大変なのにね。でしょ？だから、でもね、結構、あの議員さん本当頑張ってるんですってよく聞く人だったから、と思ったりっていうのはあったっていうのは、まあ、勇退を決めてるからって今、恵子さんの、ごめんなさい、私が誘導尋問しちゃったみたいに。ピン、ちょっと思い浮かんだのが、あ、そっかと、この日で終わりだったらっていうのもあるのかなとかですね。すみませんね、まだ4ヶ月の人間が言うことだから、あんまり鵜呑みにしたらあれかもなんですけど、やっぱりこうね、次の選挙があるからっていう最大の動機を、それを最大の動機とするとしたら、何にもしなくても、クビにならない。人それぞれだと。いや、もちろんその、本来業務である、その政治家としての仕事が、ね、皆さんのご意見を聞いて、それを政策に反映したり、議会で質問したりするという本来業務を大切にすることがもちろん大前提なんですけれども、それをもう全部しなくても生きていけるというか。なので、私自身の話で言うと、忙しいですかっていう、今のご質問については、それは、もちろん大事ですけれども、
忙しさの数は人それにそれぞれかなというふうに感じます。経営者的ですよね。こう忙あ、しくしそうようでとす思えね。ばいくらでも忙しくなるし、暇にしようと思えば暇になると。もう本当におっしゃる通りで、自営業ですよね、みたいな話をこの間も先輩としたところでした。選挙を抱えてるっていうのが、まあ、大事なとはこい。かなと思うんですけど、議員としはい。て。で、直近でこう抱えてるのは鹿児島市議の方々だと思うんですね。立そうで憲す民ね。主党は鹿児島市議何人いるんですか？今3人、鹿児島市議は3人です。大親友の松尾さん、はい。あと、向江香穂さん。森山清美さんっていう、男性の議員さんがいらっしゃるんですけど、ご存知ですよね。ご存知ですよね。森どうで山したっ清け？美さん？すみあれ？ません、まだ待っまて、私がだな。調べてなくて、存じ上げてないです。あ、本当ですか？それ私今一応自分の名前間違った気がと思ったんですけど。いや、ちょっと、今どちらですか？あ、今カフェです。あ、自分のところの？ああ、ご自身でもメニュー作ったりとかされるんですか？してましたけど、はもうスタッフにもう任してます。最近は。い。ああ、そうなんだ。何期目されてらっしゃるかな？ですね、7期されてらっしゃる。7期。すごいですね、7期。7期ですね、28年生まれっていうことは、今年68くらいかな？の母の3つ下だから69歳になられるのか、でした。なるほもしど。かしたら。です。ぜっていひ、う方が、はい。そこら辺のインタビューをそろそろ進めないといけなくてですね、ちらほらは進めてるんですけど、自民党の西さんだとか、さだゆきさんですと。はい。いや、西洋介さんですよ。漢字を読み間違って読み間違いじゃないかも。こんなグラグラなところを使われたら大変だ。大丈夫です。使いますから大西丈夫で洋すよ。介さん。私完全に漢字を間違えて覚えてますね。洋介さんっておっしゃるんだ。まあ、いいですよ。多頭だから。いや、ダメでしょ。そんな言い訳通らないでしょ。佐藤だから。もう始めてらっしゃるんですか？インタビュー。いや、始めないと間に合わないでしょう。多分、それこもうそ、そさっろそろ。き、上野さんがご自身でおっしゃったように、それも、上野さんが自分で自らに課しているルールじゃないですか。そうです。なんか、それが素晴らしいなと思うんですけど、別になっちゃしないに、そうなんですよ。だ初めて。から、妻にね、怒られ真るんです面よ。目。どういうこと？いや、それ別にしなきゃいけないことじゃないでしょうと。おっしゃる通りで、これ仕事にって、仕事っていうのは基本的にお金に変わるから仕事なわけであって、一般的にはですよ。お金にはならないところ頑張って、カフェの仕事はスタッフに任せてと、あんたは何やってるのって怒られるのは至極まあ当然なんですけど、なんかね、鹿児島弁で言うと、一千貫にもならんですね。そう。一千眼にもならんこと。まあ、一千眼にはなってるよ、ほらってするんだけど、あ、本当の一千眼でしょって、一千眼って意味がよくわかんないけど、多分少しってことでしょ？一銭っていう意味ですよ。ああ、一でし銭ょ？か。だから銭一、ですよね。ね、まあ、ちょっとにしかならないのにと。まあ、そうです。ちょっとですけど、にはなってるよっていうね。まあ、でも、それを、ほら、仕事だよって言えるようにしないといけないんですよね。上野さん、私はでもそこはですね、同じ土俵に乗らない方がいいんじゃないかというふうに思っていて、っていうのも、日本においては、関わらない方が儲けられるじゃないですか。資本主義はどこもそうだと思うんですけど、例えば、今日本は寄付制度も全然発達してないですし、ボランティア制度も全くこうね、醸成されてないじゃないですか。何ですか、機運の醸成ってよく行政で使いますけど、なんかそういうやつ。
がないから、海外と違ってって言っていいのかな。まあ、で、宗教があるから、海外の特にそのアメリカとかは、ボランティアであったりですとか、ドネーションの寄付であったりっていう文化がすごくあると思うんですけど、日本って、子ども食堂もそうですし、何か、社会に貢献というか、社会的に困っている方たちに寄り添おうとして、例えば、子ども食堂ですとか、さっきも言ったけれども、学童保育、学童保育なんかそれ、まさにお仕事の一環ですけど、お仕事ですけど、やっぱりそういうものって、無償だったり、あるいはその、志のところで、皆さんがやってたりされるから、そこに手を出してしまうと、すればするだけお金にならなくないです。なんか、だから私、日本において、儲けようとしたら、そういう困っている人たちについては、見ないふりをして関わらないのが一番いいんだろうなって思っていて。で、でも、なんか日本って仕事っていうのをものすごく、こう、認識みたいに扱うじゃないですか。仕事が一番偉くて、で、なんか、それ以外のことは、それ別仕事じゃないでしょ、みたいな。だから、そういう価値観自体が私は違うと思っているので、ほら、仕事だよ、稼いでるんだよっていうふうに、乗らないで、なんですかね。それを、堂々と、社会権を得るふうに持っていけないかなって思うんですが。私が言われてるというか、私は社会に認められたいんじゃなくて、奥さんに認められたいわけ。なるほど。だからお金にならないといけないの。もう私は一人だけ、もう世界がバカと言ってもいいから、奥さんに認められればそれでいいの。なんかちょっと何、私はのろけられているの？これは。いやいや、そういうわけじゃない。ただ怖いだけ。のろけとかじゃなくて、だからお金になることはもう大前提です。そっちに行ってないですよ。そうなんですよ。なんかね、もうちょっとこう、だからバズりそうなというか、もうちょっとお金になりそうなインタビューとか、ね、そういう炎上商法みたいなのはあるけど、私は目先じゃなくてっていうか、目先追っかけてんのに、なんかおかしなことしてるんです。うのさんは、良心的じゃないですか、ものすごく。なんか、すごく思います。良心的な方だなぁと思って。あ、良心的って言った？良識的。あ、常識的。良識は私わからない。良識。あ、良識的ね。良い知識？良識的？すごく、自ら自縄自縛と申しますか。なんか、ね、もっと下世話にされたら、もしかしたら、いいのかもしれないですけど。そう。私ですね、こう、チャランポランだって言ってるし、チャランポランに見えるんだけど、まあ、結構真面目なんですよ。あんまね、飲み会だとか、昨日、参政党の吉田さんがちょっと飲みましょうってことで、飲み会行ってカメラ回してたんですけど、基本飲み会とか行かないし、嫌いだし、そういうパーティーだとか、そういう場嫌いなんですよね。でも、そういうふうにそこら辺でこう、楽しめる人いいなって思うわけ、盛り上がれる人。その話だったけど、良識的って話か。だから、ウェイドさんが、YouTube で稼ぐには、ちょっとこう、品がありすぎるんじゃないですか？みたいな話だって。ごめんなさい、YouTube で稼ぐのが品がないみたいな意味合いに取られちゃうから、ちょっとあれなんですけど、ごや、めんなまあ、さい。そうですよね。迷惑系 YouTuber っていう言葉は前にあったみたいに、ちょっとしたこう瞬間風俗的に、動画をバズらせようと思ったら、そういう方がいいんですよ。とは思うんですけど。なんか、本当に、それこそ真面目に、今おっしゃったように、市議選の、が持ち帰ってるし、市議にインタビューを今から、それもすごい手間じゃないですか。何人いらっしゃるのに、アポ取って、取材されて、
動画を編集して、サムネ作って、そりゃ怒られるよね、奥さんにね。うん、怒ると思う。怒るよね。怒るね。怒るよ。怒るわ。だから頼むから誰かバズバらズしりネて、タをね。バズりネタをして、私を稼がしてくれって思ってるんですよ。そう、例えば私がものすごいなんか人気になって、なんかそウトケイコチャンネルは稼げるみたいになったう。ら、そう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 。頑張らない。何そすうるでもんす。やつ。ね、頑張ってくれ今、れほばら、いい。なんですか、市長さんいらっしゃるじゃないですか。ひとさん、下鶴さん。ごめんなさい。別の市の、広島の秋田方。そう。ああいうのがいい。ああいうのがいい。ああいうの。やっぱ私、喧だ嘩から、とか。そういう方が好きなんですよ。ああいう、おう。お利口さんじゃなくて、もう、バチバチやるよと。もう、ぶっ壊すよっていう人の方が好きではありますよ。だから、正直、お利口さん知事だし、お利口さん市長じゃないですか、鹿児島は。ああ、なるほど。まあ、三田園さん違いましたけど、結局なんか、過去を見ても、ラサール東大が、まあ、それは鹿児島に限ったことじゃないけど、好きじゃないですか、みんな。結論。そうですね。それよりはちょっとね、こう、危なっかしいことというか、する人の方が好きです。やっぱりでも彼を見ていると、今の政治、まあ、それこそそうですよね。彼、秋田方氏でしたっけ？の市長さんを、まあ、維新の代表の橋本さんが絶賛されていらっしゃったので、そういう、なんですか、古い政治をぶっ壊す的な、やっぱり、首長さんだったりですとか、政治家っていうのはものすごい求められているわけですし、かといって、やっぱりこの、お利口さんっていうふうにおっしゃいましたけど、やっぱりこうね、頭のいい人だったら、下手な間違いはしないだろうみたいなのもありますよね。それはありますよね。エンターテインメントとして見てる分にはね、私が言うように面白いと思うんだけど、まあ、な現るほ実ど。問題はやっぱ安定してた方がいいのかもしれないですけど。ということは、さておき。はい、すいません。なんか上野さんの収益の話になっちゃってましたもんそうね。ですごね。めんな私さい。の件は、まだ私は何とかして稼ぐからいいんです。はい。ご私心は配なく。鹿児島市議の皆さそうんへでのす。インタビューを本当に、全員されるんですか？こういうふうに、一回つながったら、その方の市議選まで、まだ期間あるから、定期的なこうインタビューにしたりとかなしるてほいどきたです。いから、もう一回目はできるだけ早い方がいいです。で、後々リアルであってでもいいし、まあ、ズームでサクッとでもいいし、っていう感じで、もう今人脈のできたこう、県議に、お願いして、そこでこう紹介制でやるだとか、この感じ、今回やってみようかなと思って。なるほど、承知いたしました。ごめんなさい。恐縮なんですけど、松本さんはお会いしたことはない？ちゃんと話したことはないです。そズの、ーム伊藤もさない。ん、ないですね。その伊藤さんの当選の時に、確か事務所にいらしたよなとか、いらっしゃってます。確かその、県民投票の時の署名活動の、どこか、そういうビートとか、夏祭りとか、そういったところで、あれ、松尾さんじゃないかなと思ったりとか、私が勝手にね、有名人ながら思っただけですね。お話はしてない。そうか、お話はされたことがない。じゃあ、松尾さんも森山さんも、ご向自身井さんはありで、ます。ですよね、向井さんは、取材あさる。れたこと、インタビューある。してくださったことありますもんね。あります。じゃあ、私から連絡した方がいいですかね。こんななんか事務的な話、ブいツブツしいじてゃないるでのすに。か。宇都さんからも来る、私からも来る。松尾さんはぜひ宇都さんからやって、むか、あ、まあ、3人ともぜひやっていただいて。まあ、市議選に向けての意気込みとか、だって全然、出る出ないも全く私はまだわからない状態なので、出ますではでしなょ。くて、出てくれないと困るんああ、なるほどね。
やってまあ、ください。それは自分としては出る予定ですっていうのはいいんですよね。なんじゃないですか、だってもし自そ分のの、気自持ち分、が。そうそうそそうう。ね、あ、ちなみに西洋介さんも、もうじゃあ次の試技について動いてますみたいなお話なんですか？出る予定ですっていう。まあ、とりあえずなんか予定とつければいいっていう、本当かどうかわかんないけど、みんなそう、県議選の時から言ってるから、まあ、そんだけ予定っていう言葉って重いんだなと思って。面白いですよね。いろんな政治的なお約束、どうでもお約いい公束。職、公職選挙法のどうでもいいシリーズ、どっかで撮りたいと思うんですけど。ああ、ね。ぜひやりたいというかね、ほら、この間、辻立ちの話もしてたし、後藤香織さんと。あとは、飲み会の話もしてたし。その公職選挙法の話ですとか、あるいはその政治、選挙に通るためにこれはいる。これ、なんていうの？絶対に欠かせないみたいな。なんかね、立これ候補はしたい人はこの番組見るみたいな。だからこの人はこれなんか。がいいよって言ってるし、この人はこれいいとこ取りしてね、学びたいっていう人もいるかもしれないし。そういう需要はありそう。でも人気だな、ものすごく。それじゃ稼げないわ。まあいいんですね。ここは、私は今のところこう、数打ち当たるでやってますから。もう私にとっては非常にありがたい存在なので。じゃあ、ご紹介をいたしますね。はい。よろしはくい。お願いします。よろしということくお願いしで、ます。はい。今週どのような一週間だったんですか？今週、今何曜日だ？今日は8は月の21日。月曜日ですね。あれ？月曜日ですよね、今日ね。はい、そうです。息子が、いつも息子の話から始めてごめんなさいね。息子の熱発が落ち着いて、あ、お盆でしたね、先週は。あ、えーとですね、今、定期的にお話し会を自分の、事務所の主催でしたりですとか、あるいは、当事者の方のお話の会にお邪魔をして、その当事者の方のお話を聞いて、まあ、問題点がどんなところにあるのかっていうのを、考えながら、9月議会、に、おそらく質問させていただくので、そこの、の、えーと、まあ、そ、そこでの質問につなげられるかな、ですとか、今後のその課題っていうのを自分なりに整理をするような活動を8月は主にしていまして、で、私の、事務所で主催しているのは、女性に向けたお話し会で、そうですね。もう、お茶会の体でというか、お茶をしながら、皆さんが普段考えていることですとか、普段やってることを、まあ、それぞれおしゃべりして、そんな問題があるんだってことを共有したり、あるいは、横同士で知り合いになったりですとか、で、その中で私は、あ、それは、政治課題でこういうふうにもしかしたら解決できるっていうところまで、ゆくゆくは落とし込んでいけたらいいなっていうふうに思ってやってます。で、自分自身が、出かけていってお話を伺っているのは、例えば、ちょっと、なんですかね、子育てで、まあ、不登校のお子さんがいらっしゃる方のお話ですとか、あるいはちょっと、引きこもりのお子さんをお持ちのお父様、お母様とのお話ですとか、あとはそうですね、まあ、大体そのやっぱり子どもたちの話を、子どもたちの課題を聞きに行く機会が多いんですけれども、直近でやったのは、子供のお話し会っていうのをして、
まあ、結局、子供の課題を解決するのに、いつも大人が喋ってるよなっていうのはすごく私は思っていて、なので、子供たちが自分自身のことについて、自分の意見を言うっていうのは、子供の権利条約の中で、まあ、子供基本法、今年施行された、子供基本法でも盛り込まれている意見表明権っていう、すごく大切な権利なんですけれども、その意見表明権を実践していきたいというふうに思って、子どもたちのお話を聞く子どもお話会っていうのを、これまた定期的にやりたいと思って、先日第1回目をちょっとお試し的にやってみたところです。はい、そんな感じの活動をしています。一般質問にもそこら辺が出てくるかなっていう今の計画ですかね。そうですね。私は総務警察委員会におりますので、例えば決算ですとか、まあ、そういうその委員会、まあ、人事委員会ですとか、安全基防災、ごめんなさい、ちょっと正式な名前が出てこないけど、委員会ですとか、あるいはその警察ですとかっていうことを、まあ、取り上げたい部分ももちろんあるんですけれども、どうしても自分の興味のある方向が子供の方に行ってしまって、そっちの質問っていうのも出るというか、そっちの質問にばかりこう、ちょっと何ですかね、頭がいってます、今。はい。今回は仙台原発の署名が集まったことによる議題っていうのは来るわけだから、今回はい。の通常の議会では、その点は触れなくていいのか、触れないのか、どうなんですか？どういうことですか？要私は、が質なん問か、をするんですか？そう、宇都さんの質問の中で原発っていうのを触れる必要ないのか、要はなんか20日後にある議会っていうのは、今回の議会とはまた別の臨時で行われる議会になるんですか？予定。そうですね、まだそこは全然わかんないんですけれども、わからない、決めだ、わか、決定していないんですけれども、一緒になる可能性もある、この本会議と。なので、県議会、その9月議会において質問をすることには、タイミング的には全然あり得る。遅かれ早かれ、それには、宇都さんは触れないといけないような気がして。そうですね。もちろん、もちろん。それは、タイミングとして、それに触れてもおかしくないタイミングであれば、必ず触れる。そのこと、ここで言っていいのかもわからないので、触れたいことですね、もちろん。はい。なるほど。まあ、やっぱり全部手の内は明かせないのが一般質問ってことですかね。いや、そういうことじゃなくてですね、ごめんなさい。ちょっと何ですかね。言っていいのかどうかわかんない。なるほど。言っていいのかもしれないんですけど、それでそういうことは言うもんじゃないんですよって言われたら、ちょっとあれだと思っそうそう。いて。や、後まあ、藤さん言ってましたよね。福岡県議会で、事前にそういうどういう質問するのとか、そういったことを言うんですね、鹿児島は、みたいな感じで、この前。いや、そういうわけじゃないんですけど、っていうことで、でも福岡だったら、絶対こう、そういうの先にどういう質問するってバレたら、してやられるよ、みたいな、言ってましたよ。私が知らないがゆえに でも、何か皆さんに迷惑をかけることになる。それって、どうでもいいというか、なんか政治家の、どうでもいい文化な気はしますけどね。そういうのも多分きっとありますでしょうね。なんですかね、もう私自身が会社生活っていうのが、おおよそ10年のうち、10年、もうちょっとか、のうち、いわゆる指揮命令系の、もう本当、下の方にいた時代、なんて言っていいのかな、根回しをどういうふうにすれば、どういうふうに物事が進んでいくっていうものを、ちゃんと理解してきれてない部分があって、でもちろん私は、行政にいるのも今回が初めてなので、もしかしたら、こう持っていけばうまく進むものを、こういったせいでダメになるみたいなことが、
ありそうじゃないでなんす。か言いますよね。その順番が大事だとか。で、そのあたりがわからなくって、それで、怯えてる部分は正直あります。ああ、なるほどね。わかりますか？言いたい気持ちわかが。ります。ですね、私、吉野の、うちの子供が行ってた森の幼稚園っていう、に来れてたの？知ってます？森の幼稚園っもちて。ろん、存じ上げてます。その自然の中で遊ばせる園舎で、じゃなくて、っていうところに行ってたんだけど、そこが吉野が、調整域ができると。こういうことで、ダムができるんですよ。で、森のフィールドがなくなるってことで、もう、何年か以内になくなっちゃうんですよね。で、そこ存じで、上げてま私す、そのは話。保護者だから、一応、まあ、保護者のまた、方から相談を受けて、議員と上野さん、お知り合いだったら、ちょっとここの計画とか、止める方法だとか、聞いてほしいんですけど、って言われて。で、そこで、蓬莱さんと岩重さんは森の幼稚園と関わりがあるんですよ。だから二人にそうなんですね。投げたんですよね。そしたら、どっちだったか、やっぱりあの地域は、市議で言うと刈谷さんだからとか、もう亡くなられたここ、桑水流さん県議のエリアだからだとか、いや、ちょっと僕は受けることできないんですとか。え、そんなくだらないことでってちょっと、ってかかっちゃったんですけど、でも要はそういうことですよね。そういう順番があるよと、手はずが。いや、そのエリア、その人にやらないとちょっと顔を立てできなくてとかって、県民市民からしたらどうでもいいことじゃないですか。とにかく誰でもいいから動けということなのに、あるんですよね。縄あ張りる的んに。だろう、なんかあるんだろうなっていう気がしていて、その、県議同士や市議同士の縄張りもそうですし、これは、行政、当局の方に先に行くべきなのか、議会の方に先に行くべきなのか、みたいな。なんか、ルーツ、なんですかね。経路も多分あって、いや、わかんないんですよ。これ想像なんですけど、そういうのを感じてるだけで、本当全然なくて、もう、めっちゃ自由なのかも。言いそういう切っのちゃっはやった。ぱ上野さん、でも逆ある。に言い切ってありがとう。で、さっきの秋田方市みたいなことに戻る話はちょっとやっぱつながるけれども、そうこか、ういそううですのね。は私嫌いなんですよ。なるほど。だからそこが合理的っていうところでもあるんですよ。非合理的じゃないですか。その、なんか誰通さないととか、そういう縄張りだとかって。だから、そういうの嫌い。できれば、私、その話、またジェンダーの話に持っていくんですけど、この間もちょっとインタビューの時に言ったんですけど、その、研修だったり、会議だったりに、まあ、出てくださいっていうお声掛けいただくけれども、その、じゃあ、託児ありますかっていうと、え？みたいな顔されるって言いましたよね。で、私としては、昼の会議ないし、昼の時間に全ての意思決定が完結してほしいし、そう強くするべきだと思うんですよ、やっぱり。だけれども、日本の会議って、その、あります、ご意見ありますかって言いながらも、皆さん手を挙げられないじゃないですか。私、あれがすごい非効率的だなって、もうずーっと。ちっちゃい頃、まあいいや、社会人になってからものすごく思っていて、終わった後にみんな喋るじゃないですか。あれってこうですよねって。いや、その話を会議中に発言しましょうよ。その、何のための会議だろうって。で、会議で話すことが一番効率がいいんじゃないのかなって思っていて、で、できれば、その、もちろん、静か、本田さんは、夜の会議で、夜の飲み会で決まることはありえないですっておっしゃったし、それはもちろんそうだと思うんですけれども、やっぱりその、夜の飲み会で親近感を深めて、こうね、意見が通り、なんですかね、意見しやすいお互いの信頼関係を作っていって、で、なんかこう、その根回しが全部あって、会議の前には全部の意見形成が実はでき終わっていて、で、会議が始まって、何の滞りもなく会議が終わって、
ていうのは、どうにかならないんですかね。そうなんです。だから、そこは議員に限らず、日本人っていうところだと思うんですね。結局やっぱ飲み会、飲みニケーションで大事なんですよ。大事なんですね。大事なんです。やっぱ大事です。会社経営してても、まあそれはそうなんですよ。やっぱ飲みニケーション大事。そうなんですね。なんだけど、それを大事と言ってたら、それこそ女性とか、そういった不利な人には、議員になるチャンスがどんどんなくなっていくし、そこを壊していかないとはいけないなっていう話で、やっぱね、人間付き合いだから飲んだ方が、食事一緒した方が仲良くなるし、うん、おっそしれはゃるね、通りですよね。議員にだ限らずから、なんだけど、そりゃそうなんですよ。もっとドライにして、だから言ってほしいんですよね。もう、オンラインバンバン使うだとか。私、そういった意味では、ものすごい空気を読まずに発言するタイプらしいんですよ。大体どの会議でも一番最初にすいません、いいですかっていうの大体私だよなって思ったりするんですけど、でもやっぱりすごい、小心者なんで、いつもものすごいドキドキしながら言うんですけど、まあ、でも、どなたかがおっしゃってたんですが、やはり女性議員が増えたことで、そこがちょっと変わっていくんじゃないかっていう、なんでですかね。ちょっとそこを深く考えたことはないけど、っていう意見もありました。まあ、そういった人たちを応援できるような番組にしていきたいと思いますので。はい、ありがとうなんごか、ざ実いのあまるす。話だったのがないのか、全然すいません。だから、ごめんなさい。まあ、ウトチャンネルはそんな感じだっていうね。本当ですか。なんか、雑談雑と、談ですよね、完いいん全じゃないに。ですかね。すいません、ちょっと多でも分ね、私こ自の身は。視聴者の中で、やっぱね、ウトファンっていうのはこう、見てるのが、より多いのがこのチャンネルだから、ウトさんの会話。そのファ人ンと気かが来ま恐す縮かですら、よ、別に本当に。ね、いいんだと思います。その内容はそこそこで。情けない。すいいやまいせん。や。なんかもうちょっと、アウトチャンネル見てためになるわ、みたいな回を作っていきたいと。ただですね、前ミスじゃないんですけど、最近悩んでたことがあってですね、先ほどの質問でもあったんですけれども、忙しいですかっておっしゃって、忙しいけれども、何が忙しいって、息子の熱発と、なんか保育園に預けられないこの恐怖と、みたいなので、例えば、夕方の、まあ、6時以降はもう本当に仕事にならないし、朝、息子を送り出すまで、その中で、まあ、どれだけ仕事ができるかって、資料を読み込める、まあ、3時間読み込んだり、あるいは他の方と連絡取ったりっていうのができればいい方なので、例えば、その夜の時間に、飲み会に行ったりですとか、会合に出たりですとか、資料読み込んだり、質問作ったりっていうことができる議員さんと、自分を比べたときに、私は本当に今ね、議員歳費をいただいている身として、これでいいんだろうかっていう、すごく悩みというか葛藤があって、なんか、これ仕事してるって言えるみたいな、息子の看病してるけど、みたいなのがあったんですけれども、この間、マスコミのある女性の方に、いや、ウトさんは、今、当事者として議員にいること自体に価値があるから、そんなこと全然思わなくていいし、その方自身も子育てをしながら、仕事をしてきて、絶対これをいつか仕事に生かすって思ってやってきたから、そういうふうに思う必要はないっていうふうに、まあ、その方に言っていただいて、ちょっとこう勇気が持てたんですけれども、そういった意味で、なんですかね、ちょっと答えになってないんですけど。いやいや、記者に半分賛成、半分はもっとやってほしいって思ってます、私はね。どういうことですか？もっとやってほしいっていう。さっき忙しいですかっていう裏には、今週が視察ウィークだみたいな感じで聞いてるんですよ。蓬莱さんも明日名古屋から収録するねだとか、野田さんも Facebook で今から行ってきますみたいな。
だから、水戸さんもそうなのかなと思って。ですよ、木曜日から。でしょ？視察熊多本。すぎないですか？県議の人に追っかけ始めて、視察多いなって思ったんですけど、視察多いの、まあ別に宇都さんが勉強になって嬉しいって思ってるんだったらいいんだけど、子育てしてたら、ちょっと困った問題だなと思わないかなと思ったり。もうですね、行きたくないでしょ？8月は視察月間らしいんです。それは市議さんも一緒なんです。で、ごめんなさい、私、それも知らなかったんですけど、まあ、議会が落ち着く時期だからなのか分かんないんですけど、皆さん、ここの時期にバーッと、私も7月、8月視察なので、で、いうのがあって、で、今回私は熊本に行くんです。で、バスで、1泊2日でも全部バスで帰ってくるので、今回も息子と母を同行させていただいて、バスの行程ご一緒させていただくのですけれども、逆に言うとバスが全部連れてってくれるので、いろんなことを考えなくてよくってすごいありがたいんですけど、実際その視察に行くとなると、その身一つで行くよりは、あれをどうしよう、これをどうしようってことを考えなきゃいけないのが、まあ、結構、まあ、しんどい のは確かにあったりはするっていうのが2つ目ですね。この、まあ、視察多いっていうのは年に4回なので、委員会的には。年に4回の視察のうちの、まあ、2つが夏にガッと来るよっていうだけ。まあ、ただ、そうですよね。ただ、その、視察に行くのは委員会のみならないので、例えば会派の視察でしたり、あとはもう個人的に自分で行きたいところに行ったりですとか、私も個人で行きたい視察先はたくさん、本当はね、明石市行ったりですとか、鹿児島県のこと私全然まだ知らないので、鹿児島県の見たいところ見たりですとか、したいんですけど、ですね。ちょうど今日、結構ネット上ではバズってる記事が南日本新聞ね。この工期の問題。これって満額請求が19人だよと。私もですね。相場とかけ離れた実態万円と。南日本なかなかね、切り込んだの出したなっていうことで評価を受けてるんですけど、そもそも予算の考え方がこれじゃないですか。要は、私も、議員の立場だったら分かるんですよ。もらえるものもらった方が賢いでしょうって思うから、もらうと思うんですよね。で、予算の使い方って、国からこうもらえるから、もらえるものもらってくる。国からどれだけお金引っ張ってこれるかっていうのは議員の仕事だってよく言われるみたいに、そうだと思うけど、それが回り回って国の借金になってるわけであって、今年中に使い終わらないと来年もらえないから、なんか年度末に工事が頻発したりだとか、発想は一緒だと思うんですね。この一人一人の議員の話と。そこに使わないことによるインセンティブ。まあ、それがさっき言った、こう、研修をもうちょっとこう、合理化して、お金使わない方法ないんじゃないの、あるんじゃないのだとか。結構、思想の部分は繋がってる気がするんですよね。おっしゃる通りだと思いままあ、それが全体的に今、海外視察だとか、話題になってるわけじゃないですか。本当必要なの？と。ですね。まず、私もポスターの話で、私も満額請求でしているので、で、まあ、自分の話をすると、やっぱりまあ、すごく自分の中でも反省なんですけれども、その、任せていたので、自分がそういうふうに、なんだろうな、公費っていうものを、なんだ、真剣に考えて、選挙中に、いや、もっと抑えないと、これは公費なんだからっていうところにまで、まあ、正直頭が全く回ってなかったっていうことで、まあ、次回から、抑えられるところはもっと抑えていきましょうって、その税金の使い方を、もっとちゃんと考えていこう、いかないといけないなっていうことは、本当に反省をしました。ああ、そういえば、みたいなところがあって、ちょっと。本当に反省してる？いや、してますじゃね。あ、私ね、本当に反省してるって、そういう、宇都さんに嫌味で言ってんじゃなくて、さっき言ったみたいに、私も今のルールだったら、
満額支給するでしょうと。それが賢いじゃないですか。でしょ？それで踏み絵みたいに、それを仕組みとして、そっちの方が合理的だっていう仕組み作りしときながら、それを本当に満額支給した人に、こうやってこう、ね、今回は取り上げられたからなんだけど、責めるっていうのは、なんか賢くない人の方がじゃあいいのって思っちゃうんですよね。まあ、あ満れ額使ですわよなかっね。た人なんだっのけ。ゲーム理論じゃなくて、なんていうんだっけ、そういうの。方が。合理主ああ、義じゃなくて。そうかなんもていうね。のゲーか。ム理論的なのかもしれないけど、だからそもそもこの仕組みに対して、ポスター1枚の単価だとか、ポスター屋さんを値切るインセンティブが働かないんじゃなかったでしたっけ、別に。この値段が決まってるから。そうですよね。それの方がよっぽど、だって、ポスター1枚1000円だかいくらって、そんなかかるわけないじゃないですか。誰でもわかる話であって。そこの仕組みを責めずして、仕組みのルールの中で使った議員を責めるっていうのも、なんか違うなと思うんですよね。まあ、その仕組みに乗っ取っているわけだから、それはおっしゃる通りなんですけど、ただ、私が反省してるのは、なんたら、そこまで自分の考えが及ばなかったこと、ちゃんと考えるべきだったんじゃないのかなっていうことに対して反省してるかなっていうことなんですよ。なんて言っていいのかな。まあ、これは今日の記事だったから、私もいろいろな議員さんに聞いてみて、研究してみます。そうですね。その記事の中にあったように、まあ、結局、制度で決まってれば何でもしていいのかっていうところを、まあ、きちんと自分で考えなきゃいけないような、いろんなことを任せてたのが、いや、それも責任転嫁だな。なんて言えばいいのか、ちょっとわかんないけど。っていう、ちょっと、まあでも自分の中では考えが、なんですかね、そうだなというふうに思いました。ありがとうございでます。す。ありがとうございます。で、なんだったっけ？もう一個今お話ししたかった中で、そうそう、予算執行の話でね、やっぱりおっしゃる通りで、ありきじゃないですか、予算が。で、それは、例えば、会社でも一緒で、社員は、備品を使うことにためらいがなくなるじゃないですか。でも、経営者は、備品一つでも、やっぱり節約してって思うじゃないですか。じゃあ、それをどうすれば、解決できていくのかっていうことを考えたときに、私は、経費が節約できたら、その分、社員への福利厚生だったり、給与に反映させますっていうのがいいと思ってるんですよ。私は会計事務所の人間で、経営の、ご相談とかにも、乗って、いうような立場だったので、まあ、その立場ではそういうお話をしてたんですけれども、なので、そういう仕組みを作っていかない限りは、結局、自分のお財布から出すものじゃないから、ザバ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 使ってはしまいますよね。そそうれではすどうね。していこうかっていう話かなというふうに。わかりました。ありがとうございます。はい。失礼します。ふとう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 とけいこう。うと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 けいこ、子供に優しい鹿児島に、みんなに優しい鹿児島に、うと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 けいこ、うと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 けいこ、子供に優しい鹿児島に、みんなに優しい鹿児島に。